北国の春や夕焼け雲など数多くのヒット曲で知られる千正男さんの今現在について関心が集まっているようです。美人妻のアマンダさん、ほくろ、借金額のことなどが取り沙汰されますが、古希祝いも話題になりましたね。その千正男さんについて、妻や子供など家族、年齢や高校、経歴などウィキプロフィールとともに調べてみました。千正男さんのプロフィール。名前、千正男、千正男。本名、安倍健太郎、安倍健太郎。出身地、岩手県陸前高田市。生年月日、1947年4月8日。年齢、71歳、執筆時。身長、170センチメートル。血液型、O 型。学歴、水沢第一高等学校中退。職業、歌手、実業家。レーベル、徳間ジャパン。所属事務所、有限会社熟年。千正男さんの若い頃。千正男さんは1947年岩手県陸前高田市生まれ。実家は農家で、5人兄弟の次男でした。小学4年生の時、父親を心筋梗塞で亡くし、義母母親の女手一つで育てられます。母親は家族を養うために農作業と出稼ぎで懸命に働きますが、家はとても貧しかったと言います。それでも母親と中学を卒業してすぐに働き始めた兄の援助により高校に進学。子供心に、そんな家族を早く楽にさせたいと思っていた千正男さんは、歌手として身を立てることを志し、高校2年生だった1965年に作曲家の遠藤実さんの門を叩きます。最初は相手にされませんでしたが、連日自宅に押しかけてくる千正男さんの根性に遠藤実さんはついに根負けし、弟子入りを認めたといいます。同年、くんが好きでデビューを果たし、若い恋人たち、君一人と立て続けにシングルをリリースしますが、ヒットしませんでした。ところが、君一人の B 面曲だった、星影のワルツが有線放送で話題になり、それを受けた所属レーベルのミノルフォン、現、徳間ジャパンは、同曲を A 面として再発売。1968年リリースのシングル、星影のワルツは170万枚を超え、当時同レーベル史上最大のヒットを記録。千正男さんは同曲により、同年末の紅白歌合戦に初出場を果たします。以後、多くのヒット曲を量産。1977年リリースのシングル、北国の春が79年に大ヒットし、ミリオンセラーを達成。同年末の日本レコード大賞ロングセラー賞を受賞。他にも、望郷酒場、夕焼け雲、味噌汁の歌、津軽平野、などのヒット曲を次々と生み出し、歌手としての全盛期を迎えます。なお、この、北国の春、は千正男さんの代表曲とも言える楽曲で、1968年から2011年にかけて計16回出場した紅白歌合戦のうち、実に6回で同曲を披露しています。千正男さんの不動産投資。借金額がすごい。1968年の星影のワルツで大ブレイクを果たしますが、幼少期の極貧生活からお金の大切さを身に染みて感じていた千正男さんは、不動産投資に乗り出すようになります。1970年に仙台市郊外の広大な山林を4000万円で購入。その後、東北新幹線の着工決定に伴い、同地の地価が10倍にも跳ね上がります。以後、不動産投資を本格化させ、アベインターナショナルという会社を設立。バブル景気に沸いていた80年代、千正男さんは歌手活動をセーブし、不動産業に専念。東京及び周辺の県にビルや賃貸物件、またロンドンやシドニー、ハワイなど世界各地にホテルを保有するようになります。また、自宅や別荘として大豪邸を所有したり、居酒屋、千屋を経営するなど、その勢いは止まるところを知らず、歌う不動産王、ホテル王の異名を取るようになります。一時は、ホノルルのほぼすべてのホテルが千正男さんの所有、と言われていたこともあるのだとか。事実ではないようですが、それほど莫大な不動産資産を所有していたということなのでしょうね。
バブル全盛期には資産の評価額が3500億円にも上ったそうですが、90年代に入りバブルが崩壊。地価が暴落し、多額の負債を抱えるようになります。2000年に安倍インターナショナルは経営破綻し、1034億円もの負債を抱えることになります。個人的な債務は3000億円にも上ったと言いますが、1000億円程度に棒引きされ、さらに民事再生法を適用して2002年に6年間で約1億5000万円を返済すればよいという条件にまで軽減されます。千正夫さんの現在。千正夫さんはバブル破綻後の1991年3月に親父先生をリリースし、歌手活動を本格的に再開。以後、星影のワルツ、北国の春、望郷酒場、ほどのヒット曲は出ていませんが、90年代、0年代、10年代と、コンスタントにシングルをリリース。2011年3月11日、自身の出身地、陸前高田市も被災した東日本大震災に対して、ジャッキー・チェンさんが発起人となった香港でのチャリティーイベントに参加。このイベントでは義援金2億9000万円が集まりました。また同年末の紅白歌合戦には、北国の春、6回目、で22年ぶりの出場を果たしています。累計16回。近年も、2011年に新曲、一本の松、2014年に、長持ち祝い歌、2016年に、古希祝いをリリースするほか、これまでの楽曲を、全曲集、として毎年のようにリリース。また、同郷の新沼謙治さんとのジョイントコンサートをはじめ、故郷の岩手県を中心に各地でコンサートやディナーショーを催すなど、精力的に歌手活動を続けています。千正夫さんの結婚歴は2回。最初の妻はジョーン・シェパードさん。千正夫さんには2度の結婚歴があります。最初の結婚は1972年、相手はアメリカ人歌手のジョーン・シェパードさんです。ジョーン・シェパードさんは1944年生まれで、千正夫さんの3歳年上です。当初はグレン・ミラー・オーケストラの専属歌手を務めるなど、アメリカを拠点に活動していましたが、1971年リリースのサマークリエーションだけ商品 CM ソングに使用され、日本で大ヒット。以後、日本語で歌った白い思い出がヒット、また78から81年まで新婚さんいらっしゃいのアシスタントを務めるなど、日本で人気を博します。夫婦でいすゞ自動車や象印魔法瓶の TVCM に出演するなど、おしどり夫婦として知られていましたが、千正夫さんの女性関係のため、1988年に離婚。二人の間に子供はいませんでした。離婚後、ジョーン・シェパードさんは日本を離れ、現在はハワイ在住とのことです。千正夫さんの再婚、妻はアマンダ・スタナードさん。千正夫さんは1992年、45歳の時に、18歳年下のアメリカ人ダンサーのアマンダ・スタナードさんと再婚。2男2女を設けます。継承略。長女、ナターシャ、89年頃生。次女、ダニエラ、91年頃生。長男、アレキサンダー・太郎、92年頃生。次男、ローレンス・タケキ、93年生。千正夫さんとアマンダさんの子供が白血病。千正夫さんとアマンダさんの次男、ローレンス・タケキさんは生後間もなく白血病にかかり、その治療のためにアマンダさんは96年に子供を連れてハワイに移住。以後、千正夫さんは妻、子供たちと20年以上も別居状態になっていると言われています。千正夫さんとアマンダさんの他の子供たちの現在は、長女のナターシャさんは、2017年末に28歳でアメリカ人と結婚し、ハワイで挙式を行ったそうです。一緒にバージンロードを歩きながら、ジーンと来た、とその時の感激を明かしています。次女のダニエラさんは、2009年、18歳の時にモデルデビュー。千正夫さんの娘であること、そして身長172センチメートルの抜群のプロポーションと美貌で話題になりました。ダニエラさんは幼少よりずっとハワイ在住で、日本語はあまり話せないそうですが、日本でのモデルデビューをきっかけに勉強をスタートさせたみたいですね。長男と次男に関しては、
特に情報は出回っていないようです。次男のローレンス・タケキさんの白血病に関しては、治療のための移住から20年以上経っていますので、無事克服されたのかもしれませんが、詳細は不明です。以上、千正夫さんについてでした。